大阪市の権限府に移管へ。2020年11月の住民投票で否決された大阪都構想の代案として、大阪府と大阪市が広域行政の権限の一部を一元化します。大阪府議会が昨日関連条例案を可決しました。明日にはですね、大阪市議会でも可決する見通しです。政令市の持つ都市計画の権限を道府県へ移管するのは初めてです。地方分権に逆行するとの批判もあり、議論を呼びそうです。府と市が作成した条例案で府に移管するのが都市の計画のこの都市計画の権限のうち、大規模再開発、あと鉄道高速道路整備など7つの分野です。事務委託の形で移して市が府に委託費を支払うと。吉村知事らはかつて大阪市内のインフラ整備で府と市の調整が難航し事業が遅れるケースが目立ったと主張しました。府に権限を集めることで府と市の二重行政を解消し広域的な視点でこの大規模開発を効率的に進められると、言ってるんですが、これ藤井さんいかがですか。言語道断ですね。言語道断、はい、バカにもことがある。バカバカしい、はい、これはね、どういうことかというと都構想がまあなくなったじゃないですか、はい、いわゆる都構想っていうのが、で都構想の中身、まあ、名前はまあ、まあ、ええですわ、で中身何なのかって言ったら金と権限を大阪市から大阪府に移譲するということが一つの柱です、はい、もう一個の柱が大阪市を4つとか5つとかに分割するっていうことなんです、この2つで大阪都構想と呼ばれているものが成立してて、問題は金と財権限を府に譲り渡すというところが大阪市民の自治権を著しく毀損、損害、自治権をなくすということだから、こっちが一番あかんって言われたんですよ、それをやる言うと、俺もだから、お前否決されてるやろと、投票で、はい。何してくれてんねん。7つの分野でこれをやるってことですね。なんかこれはね、都構想の最大の問題はね、憲法違反なんですよ。なん、はあ、でかって言ったらね、特別区って、まあ、23区の方が聞いてらっしゃるのに申し訳ないですけど、過去の判例でね、これ基礎自治体じゃないと言われてるんですよ。はあ、自治権というものをね、はい、特別区はなくて、まあ、要するに小池強すぎると、はい、区長弱すぎると、これはもう憲法違反やと言われてるんですよ。だから、でも東京都はなんとなくやってきてるんだけど、わざわざ自分で憲法違反のものをやるってどういうことやねんお前っていう、まあ、問題がまああるんですけどね。だからこれはもうこれも許しがたい暴挙ですね、はい、で二重行政を解消するとかって、そんなも二重行政で遅れたケースがあるとかって、そんなもんもうこんなもんこれもデマですよ、こんなもんはっきり言って、はあはあ、調整するんだからそんなもんは、そうだ調整あるんですもんね。調整はだって、市民と府民とで利益が一致することもあれば対立することもあるんだから、はい、だからこれはね早く、まあただ都構想と違ってね、一回住民投票通ったらもう二度と元に戻れない原理的に、はい、ですけど、こんなも別に市議会府議会で決めれば元に戻せるので、はい、早く適正化してもらいたい。で、一個だけ言わせてください、はい、これが成立したのは公明党がこれを賛成したからです。はい、要するに公明党が自分の衆議院議席というものを維新から譲り受けるために、これをバーター取引でこういうろくでもないものに賛成をしたんですよ。だから通り通略だけで大阪市民のことなんかほったらかして、創価学会の皆さんが非常に怒っているにもかかわらず、公明党の党執行部も含めてですね、維新に協力をして議席を1個2個3個4個ゲットしただけなんですよ、うん、公明党が自分の議席をゲットするために市民の権限を府に譲り渡したんですよ。許しがたい暴挙ですよ。はい、中国は脅威、アメリカ、ヨーロッパ結束。アメリカのブリンケン国務長官は昨日訪問先のベルギーで外交政策演説を行って、中国の強圧的行動が我々の集団的安全保障と繁栄を脅かしているとして、ヨーロッパなどの同盟友好国の結束を訴えました。ブリンケン国務長官は自身の就任後初の外遊として10日足らずで日本、韓国、ヨーロッパを歴訪し、同盟重視のバイデン外交を強く印象付けた形となっています。このアメリカブリンケン国務長官の動きですが、藤井さんこれはどうご覧になりますか。大変結構だと思いますね。あ、はい、こういうことをちゃんとしてもらいたかったですし、はい、まあもちろんバイデンさんがね、どこまで腹座ってんのかちょっとわかんないですけど、バイデンさんはそのトランプのようにトップダウンの人じゃなくてね、はい、みんなの言うことを聞いて調整をするボトムアップだと、はい、言われてるんですけど、まあ、アメリカ国内世論、並びにワシントンの
基本的な意見がですね、中国とは対立すべきだと、対立すべきだと、はい、中国をなんとか抑え込む方向で、放置してたらあかんのやという意見なんですよ。でバイデンさん自身は結構中国にぬるいと言われてたんですけども、ワシントン並びに国民が中国に対して厳しい意見を形成しているので、まあこういう動きに、まあ、ブリンケンさん自身もこういうお考えを持っているというね、はい、ことは言われてたんで、だから、ぜひね、こういう圧力を高めていってもらわないと、まあまあ、はっきり言っても手遅れなところが多いんですけど、でもだからといって何もしないわけにはいかないので、こうやってこうしっかり対応してもらいたいと思いますね。はい。まあ今後中国との協調も必要な気候変動対策、まあこういったものにも取り組んで進化が問われることになるという、まあ、こういう指摘もあるんですがね。あ、でもそれは地球温暖化問題は地政学的な問題無関係にやるって言うてたよな、はい、お前ってことですから。はいはいはい。それはそれ、これはこれでやるしかもしょうがないですよね。はい。そしてバイデン大統領から次期インド太平洋軍司令官に指名されたアキリーノ海軍大将、おととい上院の軍事委員会の指名承認公聴会で証言しました。まあ、それによると中国による台湾の侵攻がですね、大多数の人たちが考えるよりも非常に間近に迫っていると警告し、対応策を取るべきだと訴えました。まあ、日本にも防衛能力の向上を求めたということですが、まさにその通りですね。はい、大勢の人たちが考えるより考えるっていうのがどれぐらいか僕はわからないんですけど、はい、僕も相当危ないと思いますよ、はい、もう香港も取ったわけですから、次はさあ台湾やぞということになってるわけですから、はい、もう前線もすでに台湾に、戦線は台湾に移ってますからね、香港じゃなくて、はい、だからそれはもういつ来てもおかしくないし、でアメリカはもうね、昔は瓶の蓋論とかね、はい、二重の支配論とかっていうのがあって、在日米軍を沖縄等々、横須賀等々に置いとくことを通して、はい、中国、ロシアと戦うと見せかけると同時に、日本がこれ以上伸びないように押さえつけるという戦略をジャパンハンドラーたちも使いながらね、伝統的に半世紀やってきたんですよ、はい。でもね、もうそんなことやってられないんですよ。なんでかっていうと、アメリカだけでもう中国に勝てそうにないので、ここは日本ちょっと大国化して、お前もちょっと軍事力強くして、なんとかは俺の役に立つぐらいに強くなれよ、お前という意見を持ってる人の方が米国内ワシントンの中で増えてきてるんですよ。はあはあ、今そっちが主流になりつつあってね、はい、今やもう瓶の蓋論なんて昔の話になりつつあってね、だからね、日本はね、もっとね、強くならないといけない。そのためにも消費税を凍結減税をして、はい、富国、デフレ脱却を行い、でその国力でもって防衛力を増強していくことで、アメリカの足しになるようになっていかないと。はあはあ、これはもちろん中国から日本を防衛するための自主独立のためですけれどね、はい、アメリカからしたらもう、ね、邪魔ちゃうかぐらいなもんですよ。はい、だからこうやって要請してきてるんだから、アメリカの命令じゃなくて、はい、日本が強くなるためにも、はい、これちゃんとね、対応して、対抗していくぐらいの軍事力の増強は絶対必要ですね。はい。